閉まります。ご注意ください。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。この列車は伊豆長岡、大津方面、修善寺行きです。次は三島広小路です。この先、三島田町までカーブが続き、大きく揺れる場合があります。また、事故防止のため急停車することがありますので、ご注意ください。お客様にお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所では音の出ないようマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。ご協力お願いいたします。三島広小路です。お出口は右側です。ドアが閉まります。ご注意ください。次は三島田町です。三島田町です。お出口は左側です。お降りの際は足元にご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は三島二日
三島二日町、三島二日町です。お出口は左側です。ドアが閉まります。ご注意ください。